おはようございます。台風の影響か、今日は曇ってます。そのうち雨が降りそうですね。タイムラプスいきます。どうかいいねボタン、登録ボタンよろしくお願いいたします。それではよろしくお願いします。いいねボタンポチ、登録ボタンポチとお願いいたします。今日もいってらっしゃい。いってらっしゃい。では失礼いたします。終わり。